を明け渡しました。令和2年コロナ禍で地元を福岡入りすることもできず、東京開催となった11月場所中日8日目の11月15日、19年間の土俵生活に別れを告げ、年寄秀ノ山を襲名いたしました。左四つからのがぶり寄り、どんな相手にも小細工はせず思い切って当たっていく立ち合い、大相撲の歴史に残る名大関でした。さあ、それでは止めばさみです。師匠元関脇琴ノ若、佐渡ヶ嶽光宗親方です。入門した時の師匠は横綱琴桜の佐渡ヶ嶽親方、今の佐渡ヶ嶽親方には現役時代何度も胸を借りました。そして平成17年1年間は同じ幕内の土俵に立ちました。一番近くにいる大きな大きな目標でした。師匠の止めばさみです。土俵を離れた時の周りの人たちへの気遣いや心配り、家族との絆、そして何よりもごまかしのない真摯な土俵態度、一途な取り口、そのすべてを私たちは忘れることはありません。ありがとう琴奨菊関。今大銀杏に別れを告げます。それでは師匠佐渡ヶ嶽光宗が皆様にお礼のご挨拶を申し上げます。本日は琴奨菊関引退相撲にこのコロナ禍で大変な中、国技館まで足を運んでくださり本当にありがとうございました。琴奨菊後援会名誉会長の古賀先生をはじめ、佐渡ヶ嶽部屋後援会会長の二戸会長にはご挨拶いただきありがとうございました。そして琴奨菊最後の大銀杏に約400名の方におはさみを抜いていただきましたことを心からお礼を申し上げます。奨菊は入門当時から稽古熱心で、厳しい稽古にも涙を流しながら食らいついてきました。私も、その姿を見て、あ、これは菊は横綱なんと、そう思いました。大関に昇進した後も横綱という目標に向けてしっかり稽古を積んできましたが、度重なる怪我に泣かされ大関での引退となってしまいました。その横綱という目標をですね、これからは将棋の息子2人がその夢を叶えてくれるのではないかなと思います。これからも秀ノ山、そして佐渡ヶ嶽部屋をよろしくお願いいたします。師匠佐渡ヶ嶽光宗が皆様にお礼のご挨拶を申し上げました。皆様長い時間ご協力ありがとうございます。琴奨菊関秀ノ山親方が一旦花道を下がります。この後推察をして後ほど
じゃあ東京より。